るんだわ、でっかい顔のさなと思って。あんまりいないところに四角い顔の人だから見るんだ。かっこいい人じゃないね。顔がでかい人。まもなく不当駅西を左方向でその先踏切です。左方向です。前のお母さん見てた。まもなく踏切です。およそ300メートル先踏切です。まもなく踏切です。その先右方向です。さらに分岐が続きます。あれもうちょっとなんかならんの？俺と残機だから俺我慢してもうさすがいいんじゃない？焦って言ってもしょうがない。優しい運転の車なんでしょ？当たり全然優しくない。私は昨日ボーショーンとブレーキかけられてびっくりした。ほんまや、あんなとこ渡ってどうしてんの？ばあちゃんもって何教えてんの？軽じゃないか、かっこいいね。ここやって折れた。ここの家。だけ安くしたんだろうね。ずっと折れてなかったんだよ。この家。カーテン開いた。またなってる。右方向です。何